どうもこんにちは。今日は久しぶりにここにかかってる工具の解説したいと思います。見ての通りたくさん工具があります。で、当たり前なんですけどそれぞれ違ってそれぞれに役割があるので、どういう形をしてどういう時に使う工具なのかっていうのをさらっと解説していきます。靴工具っていうのは結構特殊なものが多くて、同じ革を使うんですけどレザークラフトとはまた全然違った道具で共通するのはほぼないですね。で、実際こんなにたくさん何本ぐらいあるのかな、50本ぐらいですかね。使うのかって言ったら使わないんですよ。なんでそんな使ったことないものもあるのかっていうのも解説していきます。まずは上の段の右から。これは結構おなじみです。動画にもよく登場します。これはウィールといってここ5本全部ウィールなんですけど、これは先端がこんな感じでギザギザの歯車がついてます。ちょっと今ねローで固まってて硬いんですけど、これを転がしてこの目印をつけることでこの目印通りに穴を開けてソールを縫い付けていくと均等な間隔できれいに縫えるという道具です。で、ここに何本もあるのはこれは番手違いです。10って書いてあるんですけど、10というのは1インチ10針縫える間隔のギザということでこの歯車は作られています。なのでここにあるのはこれ7、8、10、12、14ということで、この7番と14番比べると歯車のピッチのギザの大きさが違うのが分かります。次は目付けゴテです。これとウィールはかなり関連してて、このウィールのギザでつけた溝をより深くしっかり入れるための工具です。先端の形状ちょっと細かいですけど、先端がこう二股に分かれてて、この部分を革に押し当てることでウィールでできた目印をより深く入れることができます。目付けと言います。で、ここにも番号が書いてあります。10番ですね。ウィールの番手に合わせてこの目付けごとの番手も揃えて使っていきます。で、それとは別に先端形状が三角形の山だけになっているのがあります。さっきは二股だったんですけど、これは一つです。役割は同じなんですけど、こんな風に先端形状が違います。僕最近この一山の目付けごてあんまり使ってないですね。これは五輪ゴテとかって多分言うと思うんですけど、飾り用のコテです。ここ段差がついていて、この段差をソールの底面に当てることでソールの縁取りの飾り付けをします。で、ここからここまでの工具はこれウクライナのスタルコツールというところで買ってまして、ウクライナ今ちょっと情勢があれですけど、このスタルコツールは今も生産は続いているようで、でもちょっと不安なんでね、早く解決してくれることを願いますね。で、その隣からここまではコバのことです。例えばこれ先端はこんな感じの形をしてます。ここに出っ張りありますね。で、こっちの中央にも出っ張りあります。この出っ張りと出っ張りの間のこの平面、この部分を靴のコバですね、ソールのコバに押し当てることで革の繊維を締めて光沢を出しながら形を作っていきます。それとこのコテは鉄でできているので電熱器で温めることでコバに塗り付けたロウを溶かしながら革に塗り込んでいくこともできます。これがここにたくさん並んでるんですけど、何が違うかというと、大きく言うとこの番号です。今24、26って書いてありますね。これだいたい新種物シングルソールで作るとこれぐらいの厚みになるんですけど、24と26っていうのはそれぞれ違う厚みです。だいたいこの辺のコテっていうのは番号が隣り合わせになってて、どういう番号を指してるのかちょっと僕にはいまいちよく分かってないんですけど、例えばこれなんかは13、14って書いてありますね。これは90って書いてあります。今の13、14と90を比べるとこの幅が違うのが分かりますかね。こっちの90の方が幅が細いというか薄いですね。ソールが薄い場合にはこっちの方が適しているということですね。というようにこっちからこっちまでソールの厚みが薄いものから厚いものまで順番に並べてます。一番僕が持ってる中で厚いものはこれですね。これはねダブルソールか、トリプルソールぐらいいけるぐらいソールの厚みが厚いものに使えます。で、基本的にはこの辺の通常のソールのものしか使わないので、これ薄いものとかね厚いものっていうのはほとんど使わなくて、使ったことないこともたくさんあります。なんですが、そのうち使うのかもしれないなとか思いつつこうやって飾ってます。うちの一番左端にあるのは
これはよく使います。イチョウゴテ、先端がイチョウの葉っぱの形をしているのでイチョウゴテです。コバの中でもヒールですね。ヒールの積み上げを磨いたりとか、あとはソールの底面を磨いたりとかするときに使います。これもコバゴテと同じく温めてロウを溶かして使います。では下、これはこの道具がちょっとここにかかっている中だと種類が違うかもしれないですね。これはコテではないです。一切りといって先端が刃物になってて、アッパーの製作でよく使いますね。アッパーの製作でライニングとアッパーを縫い付けて、ライニングの余った部分をこれでカットするという、一切りとかさらいとかって言います。次はこれは先ほど上にかかってたコバゴテと種類は同じです。なんですが、これは踏まずゴテといって、コバの中でも土踏まずだけに使うゴテです。コバゴテはカクッとなってるんですけど、これはここの部分が曲線になっているのが分かると思います。ウエストの部分、特にベベルドウエストなんかやるときにはソールのコバを丸くするので、そのソールの形に合わせてコテの形もこんな形状になっています。でそれはこっちも同じですね。これまたちょっと形が違います。同じくこれも踏まずゴテの一種です。これも同じですね。これはちょっと特殊な形状してて、こっちが踏まずゴテでこっちがコバゴテになってて、これ1本あればコバ土踏まずも含めて全部いけるよみたいな、そういう意図の工具だと思うんですけど、こっちは結構使いますが、こっちは使ったことがないですね。これはズボラゴテといって、かかとの特にダブルソールの時のかかとに当てるコテですね。かなり使いどころ限られてるんですけど、これもともとこんな形はしてなかったんですけど、段差とかはちょっと自分の使いやすいように削って作ってます。これは五輪ゴテといって、先ほど上にもスタルコツールの中にも五輪ゴテあったんですけど、またこれはね、この段差の形がちょっと違うんですよね。これ最近あんま使ってないんですけど、ソールの微妙なすごく細かい飾りをするときに使うことがあります。次はこれかかと車と言います。種類があるんですけど、この歯車の形状とか位置とか幅とかが違います。革靴はかかとの上部にこのギザギザ模様を入れるっていう伝統みたいなものがあります。それをつけるためのかかと車という工具です。先端がくるくる回ります。これを熱して革に当てることでこのギザギザ模様をつけることができます。これも結構形違うんですけど、シートウィールです。ここにさっきと比べるとかなり薄いですけど、ここにギザギザの歯車がついてて、これを革に当てることでこの模様をつけることができます。これは目付けゴテです。先ほどスタルコのところで二股に分かれてるやつとか分かれてないやつとかがあったんですけど、これも役割としては同じです。さっきのものと形や薄さが違いますね。これなんかちょっと改造して削ってあるんですけど、同じ名前の工具一つとってもかなりの種類があります。これは面ヤスリといってナイフみたいな形をしてるんですが、ヤスリです。ここをザラザラしてるのが分かると思います。この面がヤスリで、反対側はツルツルしてます。片面しかヤスリがないので、ここの上部にあるものを傷つけずに下側だけをヤスリがけすることができます。これはヒールの積み上げの一番上ですね。アッパーとヒールの境目をきれいにするときにこのヤスリを扱います。今の面ヤスリと似たような工具なんですけど、これは面取り包丁といってガイドがついた包丁です。ここ刃がついてます。裏見るとこんな風に平坦になってます。ここに突起ありますよね。この突起がガイドというかストッパーみたいになってて、普通の刃物だとこういう風に今指当ててます。これでスライドさせると指切れちゃうんですけど、この付き面取り包丁はここにガイドがあることで、ここの当たってるものを切らずにこの部分、刃がついてる部分だけをカットすることができるというね。一番使うのはさっきの面ヤスリと同じくヒールとアッパーの境目をきれいにするときに使います。これはかなり特殊な形をしてますね。チャンネルナイフといって前から見ると階段状になってますね。この部分がガイドで、この部分が刃です。これは中底の
裏面の溝を掘るときに使うんですけど、めちゃめちゃマニアックですね。ここの階段状になっていることで、ある特定の厚み分だけカットができるという道具です。本当に中底の加工でしか使いません。この上にあるこれはグレージングアイロンといって長いですね。両端に持ち手がついてて、真ん中が金属になってます。これもコバゴテやイチョウゴテと同じように、この部分を温めてロウを溶かしていくことでソールの底面のツヤを出していくことができます。それ以外にもちょっとアッパーの凸凹を消したりとか、ソールの凸凹を消したりとか、かなり使う機会は多い工具です。ということで、他にも工具あるんですけど、ここにかかっているものは一通り紹介してみました。それぞれ役割があって大事なんですけど、もう本当に100時間とかかる工程のうち10分、そこまでもないか5分とかしか使わないような工具もあって、そういう工具も含めて靴作りにはなくてはならない工具たちです。工具の深いところは自分に合わせてカスタムするっていうところですね。売ってるまんま使えるものもあるんですけど、で僕も使ってるものもたくさんありますが、この工具の形だと微妙に使いにくいからちょっと削ってみようとか、もう少し磨いた方が良さそうだなとか、これは多分職人それぞれ違う工具を持ってて自分なりに調整してるので、正解はないといえばないですね。そういったね、自分なりの正解を見つけていくのが難しくもあり楽しいところでもあります。そういうところに靴職人のそれぞれの個性が出るのかもしれないです。ということで今日は工具の解説してみました。まだまだいろいろねあるので、またいつかやりたいなと思います。それでは。